条持ってって、それでついていく。わかりました。わざわざご連絡ありがとうございます。はい、お願いします。はい、失礼します。最後に石田さんから。ほら、明かり。今ほら、こっち見た。明かりとゾウさん一緒に撮ったよ。不着急，不着急，前面我们找餐厅去坐下，坐一会儿，等一下吃的好。可以，没事，好的。来了，一会儿过来吃。他来了，一会儿过来的，一会儿过来吃的。肉，
大きいね。これトイレある。巧克力，巧克力，巧克力，好吃。现在不吃，等下吃5个。就吃1块。等一下，不吃你等下晚上。吃好饭，吃好饭以后可以，吃饭前不吃了。吃好饭。吃2个。啊，饭吃得好就是奖了。大象也吃饭。哎呦，那么多，他拿走了吗？拿回家吗？帮我看一下。没拿出来，来看看。那要让我们看到他屁股。哦，你看他还知道还有脚一踩，哎，脚踩的，不牛，就像我们用烧鸡腿一样，好痛啊，真的。太长了，他怕烤。他直接吃他的腿。哦，然后哎呦，老宝宝，来快点，哎呦，我的天！走吧，走吧，走吧，没胃口了，没胃口了。看到我们走吧，我们去看别的吧。走了。啊，我还想去看。看了不想吃饭了。不想开饭了。走，我们去看别的。嗯，好。伙伴呢？あ、ちょっと待って。並んで。人数確認するよ。並んで。ほら並んで。数でやってるからわかんない。3800。体重は3870キロだって。でかっ。我们就坐在边上，还能看到，好不好？你。
これ辺に向けて。ピース。ママの。姉ちゃん。姉ちゃん、ゾウさんとピース。体面白いからじゃあ、どうじゃあ。妈妈，
わかんない。でも今歩いてる。向こうで見よう。야, 아예 들어오는구나. かわいい。あっちの人たちケツ見せられてる。ずっとケツ見てるな、この人。かいいんだ。あーちゃん見てごらん。 잘했어, 잘했어.見た？本当だね。見ちゃったみたいな。疲れちゃったみたいだね。後ろ足意外と